松本茂之は、日本の政治家。佐賀県神崎市長。元神崎町長。佐賀県神崎町本堀出身。神崎町立神崎中学校。佐賀県立神崎高等学校卒業。1969年4月、神崎町役場に採用される。1976年、東洋大学法学部を卒業。2004年5月、役場を退職。 2005年2月に行われた神崎町長選挙に出馬し初当選。2006年3月20日、神崎町、千代田町、セフリ村の2条1村が合併して、神崎市が誕生。これに伴って行われた市長選に出馬し初当選。現在3期目。2006年4月23日執行。旧千代田町長の内川修二を僅差で破り、初当選を果たした。 当日有権者数26,762人最終投票率 79.77%2010 年4月18日執行。元市職員の加ノツネノを全会同様勤差で破り再選。当日有権者数26,763人最終投票率 76.96%2014 年4月13日告示。 無投票で参戦。2018年4月15日執行。元参議院議員、元プロレスラーの大仁田厚子を破り4戦。当日有権者数26,153人。最終投票率65.80%。ありがとうございます。